いとこやった。いいとこやった。今人気のトマト食べれちゃったね。うん、なんかトマトみんな好きやもんな。よし、お酒もなくなったっぽいし。美味しかった。美味しかった。はい。トマトのおでんなんかないで。なあ、初めて。なんか新しいものに出会った時のこの感じは、うん、子供の頃から常に持てなあかんな、これな。そうやな。お店の人もほんまにいい人やった。いい人やったわ。ただ私、うん、何度も言いますが芸人ではありません。はい、ごテロップ入れといてくださいね、はい、注意で芸人ではありません。はい、これ大事。はい、結構言われてた。はい、はい、気になるわー。はい、じゃあ次、次行きましょう。はい、次行きましょう。次行きましょう。次は何を美味しいものを食べさせてくれるのかな。だからあさみが働いてたお店な、ここやば。お、ここか。うん、あ、いいやった。いい感じ。ロッククラブ。ロッククラブ。お邪魔します。素敵な。はい、どうですか。いいですね。ログハウスみたいな感じ。海の家の。うん。雰囲気いいでしょ。雰囲気いいですね。しかもここ個室やし。そうやね、個室もあんねん。なんか人数多かったら貸し切りとかもできるし。へえ。そうそうそう。いいよ。ありがとうございます。お待ちしました。ウェイパースです。ありがとう。めっちゃ美味しそう。ありがとうございます。いただきます。いただきます。はい、いただきます。プリプリ。そう、うん、なんか今まで泳いでたエビぐらいやばいやん。でも今泳いでたエビ捕まえたやつ。すごい、それぐらい。いただきます。熱いけど、うん、出来たてですね。湯気がすごい。いい湯気が出る。うん、エビプリプリ。いただきます。うん、あ、おいしい。うん、おいしい。おいしい。パスタ出た。なんかついた。なんか美味しい。やっぱ間違いないわ。うん、間違いない。ほんまに。ここのほんまにな、美味しいね。なんか、うん、ランチとかで迷ったらもう確実に来てほしいな。うん、うん、あの期待を裏切らない。うん、見た目も、見た目なんか結構見た目めっちゃ綺麗やのに。うん、味そうなにとか、最近ランチとかどうじゃん、手抜いてんのかな。これは、うん、ほんまに期待を裏切らない。ありがとうございます。しかもなんかソースと、うん、このパスタの絡まり具合ちょうどよくない、うん、味の濃さとかも大阪の人は多分ちょうどいいと思います、うん、まあ大阪じゃなくても香港、中国、韓国、アメリカ、世界問わず。ボストンと大阪映画ですけど、ボストンアメリカですけど、え、なんでモンゴル来たの今。モンゴル、やばい、やめて。あ、ほんまに。やめて。アホちゃうから、アホのキャラ出さんといてお願い。カットしてください。すいません。いや、もろ。おいしい。おいしいね。ちょっと、うん、このガイバターソースかな。うん、なんか焼きたてやから、ガイの風味、柔らかい、うん、なんか後からふんわりくる、うん、なんか、全然、味だけ臭い。なんか全然やこ。いただきます。全然なんです。うん、栄養とするやんさ。
どう聞いたよ、うん、これフランス産めっちゃ美味しい。悔しいですね、さっきの悔しいね。うん、あかんわこれ、レッドカード退場やこれ。美味しいこれ、北京も金、ママでも金。美味しいこれ。何でも金。今は参議院銀。でしょ、最近テレビ見んねんから。ニートやから。ついにニートではありません。よく出しといてや。芸人です。芸人ちゃん。ごちそうさまでした。楽しかった。ありがとう。ありがとう。あとね、はい、ちなみにね、あのこのユーステーション見てくれたお客さんね、なんかサービスとか割引とかなんかないですか？してくれて、来たよって言ってくれたら、そのドリンクを買いからで指定させていただきます。うん、ちょっとやる？やる。ありがとうございます。ありがとうございます。バイバイ。あのよかったらこれユーステーションのステッカーなんで、お店のどっかに貼ってください。はい、ありがとうございます。お願いします。ありがとうございます。ありがとうございました。揚げたてほんまに見て、だってめっちゃうわすごい油やろう、あの、うん、美味しそう、よいしょ、揚げてはこれ美味しい油ですよきっと。割ります。そして見てみよ、こっちをねかぶるんですよ。あーあっ、濃い、うん、あうん、うまい、おいしい、うまい、あつあつ上手、うん、うん、美味しいです。ちょっとやってみようかな、うん、やってみよう、めっちゃ美味しい。こうやるわけですよ。めっちゃ
これで味付けがいい、しゃべればいいの、そう、奥からガブって噛んで引っ張ります、頑張れ頑張れ、お、うまいやん、あこれあこれうん、うわうまっ、おいしい、私手羽先苦手なんですけど、これめっちゃ食べれます、おいしい、うわこれまたカメラマンさんの分はありそうにありません、うん、ね、こっちの割った方も結構身ついてるから、ちゃんと食べや、うん、うん、めっちゃスパイシー、うん、甘い甘辛い、うん、おいしい、うん、あのビール、ビール、あんたの好きなビールのあてよ、これビールに合うやろな、これ、うん、え、これめっちゃ美味しい、エル、ほんまに苦手やけど、これめっちゃ美味しい、いやそんな、はい、いやすいません、すいません、なんかそんな、なんかすいません、ありがとうございます、すいません、そんなつもりじゃなかったんですけどね、かわいそうだべ、いやー、じゃあいただきます、乾杯、普通、今日一杯目のビールやね。これがあれば生きていけます。うん。うん。うん。夏はやっぱビールとな。これ美味しい。ほんまに。うん。わかる？うん。めっちゃ苦手なんです。うん。だけどこれは美味しい。うん。オッケー。プロテキだったんですか。うん、ぜひこれカップルで来てほしい、うん、見てーめっちゃ雑炊食べてるやろ、うちもうすごいね、お前はすごいやろ、何やってもすごいやからっていう感じです、はい、ごちそうさまでした、お腹いっぱいやし、あんたも幸せやろ、いっぱい飲めてな、ありがとうございます、ありがとうございます、あとね、もう一つね、はい、このユーステーションを見たっていう視聴者の方に何かサービスか割引かしていただけないですか、じゃあ、ワンドリンク、ワンドリンクサービスします、ありがとうございます、いただきました、イエーイ、ありがとうございます、イエーイ、あとよかったこれユーステーションのステッカーなんで、はい、お店のどっか分かるとこに貼っといてください、ありがとうございました、はい、ありがとうございました、ありがとうございました、お父様もぜひ、ありがとうございました、ダレリチクセリー、ダレリチクセリー、ありがとうございます、また普通に来ます、はい、ありがとうございました、ありがとうございました、はい、ありがとうございました、ありがとうございます、じゃあはい、ありがとうございます、手羽先の羽さんでした、手羽先の羽さんでした、手羽先の羽だけにな、羽美味しかったわ、やっぱりやな、何美味しかった、うん、ほんま手羽先あんた苦手や言うとってめっちゃ食べるやんと思って、ほんまに苦手なんですよ、でもほんまに冗談抜きでほんまにここは食べれる、うん、やっぱ先嫌いな人でもカメラ回ってなくてもめっちゃ食べてましたからね、ほんまにもうなんかパンパン、ありがとうございました、ありがとうございました、はい、これほんまに手羽先ダメな人でも絶対いけるんで、うん、ぜひビール飲んでください、人の分も取ってください、はい、人の分も取ったからね、ありがとうございました、ご協力